どうも、バンです。今日はですね、Amazon 1000円グライダー10号機を持ってきました。ですね、ちょっとほんまは9号機持ってこうと思ったんですけども、ズボラこいてというか、ちょっと間違えてね、10号機を持ってきてしまいました。そんなことどうでもいい。ローテーションはちょっとね、崩れてますけれども、明日は9号機の予定です。で、もうね、完熟飛行の域に達してはいるんですけれどもね、既製品に近い、自作とは言っても既製品に近いんでね、ただね、やっぱり癖のある機体で、こう、ゴロンってね、なんかね、ひっくり返るような挙動に、なることがあるんですよね。で、上空だったらね、立て直しできるんですけども、ちょっとそこがね、心配なところではあります。どうやったら、ゴロンってならないのかな、すぐ失速してしまわないのかなってね、ちょっとね、考えてはいるところですね。垂直尾翼をもうちょっとね、足そうかなというふうにも思っています。ちょっとね、それを見極める飛行になろうかと思います。それでは準備していきます。はい、どうもです。上空でね、2回ほど失速させてみました。立て直しはね、割とね、楽だなというふうに思いました。今、実験制作中の12号機、ダイソー330円グライダー3倍体に比べればですね、失速からの復帰は楽だなというふうに感じました。結構上空まで行ったんですけれども、メガネをするのを忘れてちょっと慌ててしまいました。ちょっとこういうことはないようにしたいですね。バッテリー2本目いってみます。
夫です。調子いいですね。低速でもね、テイクパス成功しましたし、ちょっと最後ね、目測を誤って木にぶつかりかけましたけれども、回避できましたし、そして何よりね、失速ですね。傾いた時、翼端失速がね、なんか起きにくくなっているような気がしました。もうこれはね、あんまいじらない方がね、いいかなというふうに思いましたね。本日以上です。ではでは。